こちら大井競馬場から交流重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。そうしました。各馬揃った見事なスタートを切りました。まず前に行きそうです。肩のエンゼル、それに続いています。さらにはリターンウィンリー、4番ウィナーズシャープ、その後ろ名称闘魂、後ろからになりそうです。もう一度先頭から見ていきましょう。その隣にリターンウィンリー、その横にウィナーズシャープ、その外にブリュフェラーリピサ、そのうちに続いています。その隣にバラードポケット、すぐ後ろ内からはカタノジュニアで、4番ウィナーズシャープ。この辺りで各馬第1コーナーにかかります。では前の方から、先手を取ったのはリターンウィンリー、すぐ隣にウィナーズシャープ、カタノエンゼル好位をキープ。鞍上の手はどの辺りで動くんでしょうか。黒の帽子カタノジュニア、その後ろ、その外からラジュディミツ王。ここで各馬第3コーナーのカーブに差し掛かりました。先頭は依然としてウィナーシャープ、まだ粘っています。スマートシェーバー、ほとんど差がありません。フェラーリピサ、3番手カタノエンゼル、いい位置です。先頭を捉えにかかります。後続集団も追い上げにかかります。さあ先頭はフェラーリピサ、ウィナーズシャープ続いています。その隣からはカタノジュニア、4コーナーカーブから直線コースに向きました。最後の追い比べ、先頭はフェラーリピサ、後続馬も足を伸ばしてきました。2番手はカタノジュニア、あと 200m カタノジュニア伸びてきた。残り 100m カタノジュニア先頭、カタノエンゼル食らいつく、カタノジュニアゴールイン、カタノジュニア1着、2着にはどうやらカタノエンゼル、やはり中央の馬が強かった。勝ったのはカタノジュニア。4コーナーカーブから直線コースに向きました。ここで先頭に立った名将サムソン、名将サムソン先頭、2番手は名将サムソン、ディープスカイ抜けた、2番手はポップロック、ディープスカイ1着、ディープスカイ完勝、ディープスカイ1着、2着はポップロック、これがダービー馬だ。ディープスカイ、
Thank you.
Thank you.